こんばんは。街道ヒストリアのお時間がやってまいりました。さあ今回はですね、また古臭い台ですよ。平成生まれのヤングな皆さんにはちょっと全くもってピンとこないと思いますけども、平成時代、昭和の終わりからですね、平成時代初頭、本当に短命に終わったんですけども、パスロ業界、パスロシーン、全国のホールを興奮のるつぼに落とし入れて、最後はね、そういろいろあって消えていった幻の伝説の爆裂連チャン機アニマルをお届けしたいと思います。何を隠そう、このアニマルがですね、私アニマル克実のペンネームというか源氏名というか名前の元になった台でございます。よくね、若い人からね、アニマル克実のアニマルってなんだっていうことをよく聞かれるんですけども、実はこの台でございます。キャダキャダキャダっていうね、格闘家の人から拝借したわけではございません。それだけはご理解ください。まあそんなわけでね、打ちながらこのいわくつきの台についてね、いろいろ説明させていただこうかと。そして私のね、街道青春時代のことについてね、ヨタ話ができればと思ってます。それでは最後までお楽しみください。それではね、打っていきたいと思います。ブルいましたね。これまでにもね、テキスト動画とかあと配信とかでも幾度か打ってるので、パチバカをね、隅から隅までご覧の皆様はもうアニマルについてご存知かと思いますけども、昭和40年代生まれのおじさん方だったら、歴の長い方だったらもうね、知っとるわいっていう感じかもしれませんけどね、はい。まあとにかく2号機なんですよ。アークテクニコというね、大阪にあったメーカーなんですけどね、もともとは1号機時代までは東京パブコっていう、これまたなんかうさんくさい名前のね、メーカーだったんですけども、なんていうのかな、まあちょっとその辺のうさんくさい話からします。そもそもいわゆるパチスロ風俗営業法上のね、街道式遊戯機がね、正確に認められたのは昭和60年のいわゆる新風営法施行からなんですけどね、それ以前にもその風営法に風俗営業取締法だったかな、それ以前は許可を得てパチンコ店に併設、もしくは、パチンコ台と同じように景品交換可能なね、スロットマシンをなんとか作ろうという動きが大阪のとある、一派によって起こって、がジェミニというアップライト型機が1977年8年頃に、まあ、リリースされて、まあ、関西を中心に火がついて、まあ、全国にちょぼちょぼこう飛び火していって、でいわゆる0号機ですね、いろんな各メーカー、関西系メーカー、高砂電機、パイオニア、大東京はまだだったかな、あと小級車とか、サイズをちっちゃくして使いやすいような感じ、価格もダウンして、パチスロ、パルサーとかね、どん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 増えていくんですけどね、まあ、その中の一派に東京パプコっていうメーカーがあったんですね。それもそのジェミニを出したマックス製作所、マックス商事、後のねマックスアライドの元になった大阪の一派なんですけども、その一派がと、まあいろいろちょっと事件を起こしまして、東京パブコさんがちょっと大変な事件、これまあウィキペディアにも載ってますけど、えらい脱税事件を起こして問題になって、で日電協から自主脱退したのかな。でもやっぱりパスロー事業おいしいから、バルテックとアークテクニコっていうね、また新しいメーカーに表面上分かれて、でも中の人はパブコの人たちっていう、マックスさんはその東京パブコと手組んでたんだけど、パブコさんがそういう事件を起こしちゃったから共同責任を取る形で、マックスさんは悪くないんですよ、日電協を撤退してメーカーとしての活動は停止して、単社になったのかな確か、代理店になって、まあ4号機になって、いわゆるトリプルクラウンですね、沖縄で大人気のを持って復活を遂げるんです。まあそれまでの間メーカーとしての活動はしてなかったと。まあアークテクニコです。前置きがすごく長くなりましたけど、でアークテクニコとしての第一弾がこのアニマルというわけです。すみません、前期が長い、前置きが長いとよく言われるから、じゃあ基本仕様から説明しましょうか。まあいわゆる普通の A タイプです。でまあ2号機なんで、子役の集中薬フルーツも搭載してます。まあ、一般的な機種はだいたい8枚薬がほぼ毎ゲーム揃って60ゲーム継続で180枚ぐらいなんですけど、こいつの場合15枚薬で継続ゲーム数は25ゲームなんですけど、揃う確率が何パーだとか 40% とかそれぐらいで、なんとなく子役揃ってるなっていう感じで、まあせいぜい取れても90枚取れるか取れないか、って感じなんですね。でボーナス薬は777とこれビッグね、でバーバーバーと星星星でこれレギュラーボーナス、表面上の BR 比率1対2で、内部的にも一緒です。
振り分け1対2で、まあレギュラーが多いですというのが基本的な仕様なんですけども、それだけ聞いてるとレギュラー主体の穏やかで遊べる台、ところがどっこい種を明かすと脱法的なシステムによって凄まじい連チャン性とえげつのないハマり、非常にドラマチックな人生のような浮き沈みの激しい出玉特性を実現していました。その脱法的なシステムの概要をじゃあご説明させていただくとですね、まずどこが脱法的かというと、2号機からはマイゲームランダム抽選、3号機4号機5号機6号機もそうなんですけども、マイゲーム基本的にレバーオンで特定の乱数値だからぐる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 って回ってるやつがポンってくじを一つ取って、この何番のくじだから子役チェリービッグボーナス AT とかね、まあそういう完全確率公平なランダム抽選が義務付けられたんですね。まあそれまで1号機は吸い込み方式とか天井あったりとかして、まあそれを狙った攻略法とかあって、まあプロとかもいっぱいいたんですけども、そういうのがちょっと不公平ではないかと、公平で健全な遊戯を目指しましょうというね、行政の方がよくおっしゃりがちな綺麗事のもとに、非常に連チャン性を生み出すね楽しいシステムはもう全部廃止になってランダム抽選になったんですけど、この人の場合、このアニマルさんの場合ね、非常に巧みなシステムを盛り込んでおりまして、禁止されているはずの差枚数吸い込み方式、投入枚数から子役の分もさっぴいて純粋に台の中に入っていくメダルの投入枚数で天井を決めて、まあそれに応じてその天井に行けば何かしらの抽選があるというボーナス抽選に関してなんですけどね、そこが脱法的な、脱法的というか後々問題になったんですけどね。でさらに、まあ、そのサマイス方式、サマイス天井方式、吸い込み方式ですねをベースにこうすごい波が生まれるような、ね、システムが組まれています。まず設定変更ボーナス終了後ですね、まずそこをまず起点として A ゾーン便宜上天国モードって言われてます。まずそこで投入枚数2枚から35枚までの天井がランダムに選ばれます。でそこで天井に到達すると2枚で到達することもあるし、35枚リミットで到達することもあります。そこでたったの1回だけ天井に行った次ゲームでボーナス抽選を行います。これは設定で 70% ないぐらいですね、うん、でそこでボーナスを当たるとまた再び A ゾーンの頭に戻って天井再セットでまた当たる 60% で当たる戻る 60% でループすると連チャンするということなんですね。そこでの一発抽選に外れると次は便宜上地獄ゾーンって言われてますね、 B コースか、 B コースというね地獄ゾーン、ここはもう吸い込むだけです。ボーナス抽選は行われません。プログラム上は一応抽選してることになってるんですけど、必ず抽選結果がノーフラグになるように巧みにプログラムが組まれています。でそこでは、天井枚数10枚から800枚、800枚が一応最大天井になりますね、そのゾーンではね。ただ均等に10から800選ばれるんじゃなくて設定ごとに波作ってます。4号機でいうとオス番長とか吉宗ね、分かりやすいところにあったでしょ、厚いゾーン薄いゾーンってね、ああいう感じで高設定ほど早く抜けやすくなる、まあいわゆる引き戻しって言われてるんですけどね。ともかく B ゾーンに落ちたらもう次いつ当たるか分からないともう覚悟を決めなきゃいけないんですけどね。表面上は今どこにいるかとか、まあ、あこれボーナス入っちゃったね、ちょっと外しつつお話しますね。その B ゾーンで天井に行くと次はフルーツ、さっき言ったね子役の集中役の抽選に入ります。でそこで当選するとさっき言ったように25ゲーム間15枚役が何パー 40% ぐらい、はい、だいたい90枚ぐらい取れるんですけど、その最中25ゲームの間はおよそね240分の1ぐらいかなでボーナス抽選してるんですよ。だからランダムでボーナス抽選するのはその25ゲームの間だけです。当選する可能性のある抽選が行われるのは。でそこで、まあ、25年終わると再びフルーツの抽選が行われるんですけども、これ 50% ぐらいだったかな、 50% 弱ぐらいで前後でループするんですね。でそこで外れると A ゾーンに戻ります。だつまりフルーツに入る、すなわち天国に行く前兆になるわけですね。だからフルーツ確定名というのがあるんですけど、それが出ると天国への扉が開いたっていうふうにね、我々アニマル好きが言ってました。というわけで A ゾーンにいます、ボーナス揃えちゃいましょうね、はい、
さあここから華麗なるレンチを皆さんにお見せしたいと思います。はい、はい、来ました。レギュラーボーナスでございます。レギュラーが多いないですからね、あのボスさんのせいでございますね、はい、ボスさんそこにいるんですけど、アニマルはレギュラーをガンガン連チャンさせて、そのと時々ビッグ揃えてガッと増やすっていうゲーム性でございます。だからね、なんだろう、やっぱり思い出補正も入って、いやアニマルってもう凄まじい連チャン性だったね、凄まじい爆裂機だったねって言うんだけど、今考えるとそうでもなかったっていうのが、これ言っちゃうとね、あの元も子もないんですけど、うん、でも確かに当時としてはすごいすごかったね。だから連チャン早いんでね、やっぱり、うん、あ、これジャック外れですけど、ちなみにこれ通常時にこれ出ると3枚掛けでね出ると、これあのレギュラーボーナスのリーチ目になります。はい、中リールのこのオレンジプラムバー、これ非常に強い絵柄、この形を伴って小役15目役揃うとフルーツ確定目になったりとかします。あと2画目ね、これでプラムがテンパったりしたら2画目になったりします。フルーツ引けるかどうか分かんないですけど、その時にまた説明しましょう。なんかすごい今日僕すごいなんか解説してない？いつもねなんか個人的なヨタ話でこう間を持たすことが多いんですけど、一応ちゃんと説明させていただいております。ね、いや、 やっぱりこのチャンネル4号機世代の方が多いじゃないですか。だから多分ねニューパルサーとかクランキーコンドラあたりから打ち始めた方が多いんで、多分もうその当時アニマルもうだいぶなかったと思うんで、このさっき言った脱法的システムが必勝ガイドと、必勝ガイドは最初に解析したのかな。あ、その前にパチスロファンっていう雑誌、解析を得意とする雑誌があって、それが最初だったかな。とにかく雑誌が解析したからかこいつ爆発的に売れたんで、ひがみやっかみで他のメーカーが解析してチクったのか分かんないですけど、まあ案の定日蓮協内で問題になりまして、行政監督官庁警察庁も交えて、どういうことやこれってなって、分かりました、すいませんバレちゃったかって言いながら、アークテクニコの方々はね急遽ボーナス抽選をランダム抽選、合法的な抽選システムに改造じゃないわ、更新した対策機アニマル G っていうのをね、ちょっと急遽出すんですけど、連チャンしてなんぼなんで、アニマルは吸い込んでなんぼなんで、アニマルは。なので G のふりして中身そのまんまとか、もしくはもうじゃあもう連チャン戦やったらもういらんわこんな台って外されたりとか、まあ残るとこは残りましたよ、残りましたけど、だいぶ入れ替えられて短命に終わりました。儚い命でございました。はい、すっげえ問題になったんですけどね当時。あ、これね今これ来ますよ。はい、あのねリーチ目さっき、あ、入ったって言いましたけどね、リーチ目がねこの形からだと、この形からオレンジがテンパイ、もしくはオレンジが中リール枠内どっかに止まれば、もうそれで2画目になります。揃っても揃わなくても、リーチ目になります。僕当時パスロー打ち始めたばっかりなんですけどね、ご覧の通りリール暗いじゃないですか、細いじゃないですか、まあ星見づらかったですね、うん、星の目押しは苦労しました。まあバー狙えば済む話なんだけど、やっぱこうちょっと僕偏屈なんで毎回星狙ったりとかしてましたね。5号機ヤングの皆さん、これが2号機のあのボーナスサウンドです。エラー音ではございません。パオパオって言ってるじゃないですか。やっぱこれね猛獣の方向をイメージしたのかなと、まあ信じられておりますけども、定かではございません。でね、これね、これリーチ目です、通常に出ると。はい、話が2点3点しますが、なんでそういうもう誰が見ても分かるようなプログラムを仕込んでたのに歩通機は見抜けなかったのか。結局そうじゃないですか、歩通機は見抜けなかったから通しちゃったわけでしょ。うん、それを後からねほじくり返されてもっていうのは、まあみんな思ってたことなんですけどね。なぜかというと、これもね狙ってやっぱ多分作った人はもう天才っていうか、もう、まあ、確信犯っていうか、まあだいたいそのパチスロキーのパチンコもそうかな、 CPU が Z80 っていう品種があるんですよ、その汎用品のねを使うのはまあ基本になってるんですけども、なぜかアニマルはアメリカのフェアチャイルド社っていう、今もうないのかな、どっかが吸収されて、頭忘れたけどニコイチじゃないと作動しない、もうその時点でも廃品種だった CPU
非常に特殊な CP を使ってたんですね。なので実は歩数計をその中身まで見れなかったんじゃないか。まあでも多分ね、当時の検査って今と違ってプログラムまで見てないと思うんですよ。もう使用書と使用書に各部品が合ってるか、使用書通りの部品が付けられてるか、電気製品としてちゃんと作動するか、回動式遊戯として正しい動作をしてるか、結局出玉率なんですね。1万7500回かの試行で 120% 超えなければとりあえず OK なんですよ、うん、なので通っちゃったっていうことなんですね、うん、あもう頭いいよね本当に。でやっぱり他のメーカーさんとね、対談のお仕事とかでお会いさせていただいた時とか、キャリアの古い人とかはアニマルのプログラムを開発した人は天才だって言ってるんですね、うん、僕もそのすごい詳細なプログラム解析の記事当時読んだんですけど、プログラムオタクの人が作ってる雑誌だったんですっげえ専門的なことばっかり言うんですけど、とにかく抽選はしてるんですよ地獄ゾーンでも。でもこの何番地に何々の数値をストアして、これをアンドしてどうのこうのして、答えが必ずもうゼロになるから絶対にあのボーナスには当選しないし、でそれと並行して吸い込み枚数カウントしてるっていう、よく考えたな。僕本当ね数字にはからっきし弱いんで、そういうことをこう構築できるプログラムできる人って本当もう尊敬することしきりでございます。はい、で何枚入ったか分からなくなったよ喋ってると。もうそろそろこれもう抜けたんじゃないか。抜けたね、間違いないね。オカルトなんですけど、こういう出目、オレンジベルオレンジとかこの辺が止まりだすと、ああ抜けたなっていう当時思ってました。あもうこれ抜けたな、これ抜けてますね完全にね、うん、さあ地獄に落ちました。さあここからヨタ話ゾーンでございます。思ったいきなりフルーツなんですけど、え、なん早っ。これあれですよ、あの多分10枚とか20枚で抜けたパターンです。設定6だからね。これね、もうこの時点で2リール確定名でございます。フルーツの来ました、天国への扉早くも開きました。ヨタ話はちょっと封印でございます。フルーツ出目皆さんに見せながら解説できるわ今日、よかった、ね、でもねほらね、揃わないでしょフルーツ入ったの分かってるんですけど、これがアニマルで、だいたい入ってる時中段にこう左持ってきて中リールがストーンってバー落ちてくるっていう、そういう止まり方を多くするんで、これねこういう感じですよ。もうあのなぜこれがフルーツ確定名と言われるゆえんかというと、まず特殊なその子役に対する制御がありましてですね、内部的には子役1種類しかないです。子役っていうフラグしかないです。この払い出しね、すごいいっぱいあるでしょ。こう15枚、ベルプラム、10枚オレンジ、チェリーはターン、2連、3連、それぞれ払い出し異なりますが、内部的には子役しかございません。抽選結果としては。通常時ですね、フルーツ以外の状態の時は、払い出し枚数を少ない方に持っていこうとします、ディールが。なので、こっからこの箇所を狙った場合は、蹴落としてオレンジが中段に転換します。でチェリーを狙ってると、まずチェリーが止まります。そしたらもうそこで、はいはい、チェリー止まったから、はい、あとやめたってなってピタピタって止まったりします、はい、だけどこうやってオレンジじゃなくてプラム優先ってなった場合は、もう15枚役を出そうとしてる。フルーツに入ると最大払い出し枚数もう15枚役で、揃えようとするので、結果としてこういう形になります、はい、非常に理にかなったリール制御してますね、はい。さあこのフルーツ中もね、あのさっき言いましたけども240分の1ぐらいですかね、ボーナス抽選しております、はい、まあそこでまあ当たらなくてもね、映像に頭に戻るんでチャンスと。ああいいな、いいな。この場合も通常時だったらもう一コマ中滑ってオレンジがクロステンパイします。まあ差枚数吸い込み方式を採用しているので、フルーツ以外の子役は出すだけ時間の無駄です。はい、15枚揃ったらその分吸い込み枚数がね15枚分戻るんで、子役外したりとかしてね、オレンジをテンパらして右リール並べるチェリーかオレンジ取れないところで外したりとかね、やってました。さあこの形もね、通常時ここ止まってオレンジ狙うとオレンジが真ん中にテンパするんですけど、ほーらすっごいプラムがテンパってるんですよ、ね、
いやいいな。まあバニーガールの時、スーバニーの時にも言いましたけど、まあフルーツに入ると、はまり抜けたってなって、まあ握ってたコインをザッってやってね、コーヒー買いに行ったりとか、タバコに火つけたりとかして、つかの間のこうふわっとした時間を過ごす。やがてボーナスが入る、連チャンが始まる、楽しい。それがアニマル。非常にドラマチックでございますでしょ。ね、ございますでしょって、ね、いつの人間だよ。回収機のアニマル G、 これもねボーナスに関してはランダム抽選になったんですけど、なぜかフルーツに関しては吸い込み方式が残ってたという、何がしたかったのかよくわからない台だったんですけども、まあアニマル G は G でね、フルーツがループしたりして、あれあれで面白かったんですけどね、あんまり設置なかったですけど、うん、もうハマってしまうとどこまでハマるかわかんないんですよ。例えばね、フルーツの抽選地獄に落ちて、地獄例えば最大800枚抜けました、フルーツ外れました、ただフルーツ外れた、じゃあ即座に A ゾーンの頭に戻る、 A ゾーン天井行きました35枚、そこでボーナス外れました、地獄に落ちます、でまた何かしら、ハマって抜けました、フルーツ落ちた、 A ゾーン戻る、またボーナス落ちた、はい、ぐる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 ハマり続ける。理論上は永久にハマり続けるということも 0% ではなかったという、ね、そう考えると怖い台ですよ本当に、うん、なあよく考えたよな。だからね当時、まあ、僕が打ち始めたのも平成元年の夏頃からスパチスロ打ち始めたのね、怖かったですもん、やっぱちょっと打てなかった。当時すでに雑誌でもね、波の荒さは超天下一品、あこれ来ましたね、ビッグ来ました、すごい頭がおかしくなる音が流れますよ、はい、行きます。どうですかこれ、これやばいでしょ、これやばいでしょ、もう脳みそを震わされる音っていうか、これにみんなやられたんですよ、やばいでしょこれね。この音を聞きながらこの ライトの点滅をずっと見てるんでね、軽くトリップできるから、あの遠近感覚がなくなっていくの、このつぶつぶ見てるとね。その辺あたりも計算して作ってたら、アークテクニックのプログラマーさん、ハードウェア設計の方、天才です本当に。はい、ジャックゲームでございます。2号機なのでね、ビッグ中のゲーム進行は全て最初から台本通りに進んでおります。4号機のようにね、ボーナスインを外して獲得枚数を増やすとか、そういう技は通用いたしません。でもね、たまにビッグパンクしたらしいんですよ、アニマルって。最後のボーナスインジャックインしなくて、そのままパンクしちゃうってことがたまにあったらしいんですね。それがきっかけで僕に話しかけることができたのがニューガルーダ君、もちろんガルゾーでございます。当時高田馬場に日卓系列のビッグプレイ中ね、ちっちゃなスロット専門店がありまして、まあ別名アニマル屋って言われたんですよ。1階フロアにアニマルが置いてあって、まあ都内でも結構最後の方までアニマル残ってたお店なんですけどね。でそこで91時間バトルで、まあアニマル打ってたわけですよ。そこね、ガルド君高田馬場の P 店でバイトしてて、そこのバイト仲間としょっちゅうそこのアニマル屋に打ちに来てて、まあ喋ったりはしなかったんだけど、あニューガルダ君とその友達来てるなっていう感じで、いつもね、まあちょっと目合わせて会釈向こうからしてくるぐらいだったんだけど、でそのバトの日、ガルダ君がね、また例によって畑君っちゅうんだけどね、友達と朝から打ってて、でまあえらい出してやがったなあいつって、俺負けてたけどね、けどね、夜10時ぐらいかな、バト終わって、あ今日はもう終わり、あ帰ろっつったら、ガルダ君が今まで挨拶すらろくに交わしたことないニューガルダ君が、あのちょっとええですか、いやもう広島弁で初めて話しかけてる、あちょっとええですかって言って、あこいつ西の人間やなと思って、どうしたのニューガルダ君でしょとか、はいはいって言って、あの今この横で打ってる連れがビッグボーナスパンクしよったんですけど、これどういうことですかとか言って言ってきて、あいやあのね、バグかなんかでたまにパンクすることあるらしいよ、そうなんですか。でその後なんて言ってたの、唐突に、あの
今から飲みに行きませんかとか言っていやいやいやはとか言っていやちょっとね今日行きたいのは山々なんだけどちょっとこの後あの引き継ぎとか打ち合わせとかあってまた今度あそうですよねお疲れ様でしたすいませんとか言ってその時は別れましたけどねその当時もうガルーダ君っていうのは国際センター の店員の ガルーダ君っていうのはね結構編集部内で有名になっててあの毎月のように投稿はがきを送ってくんですよしかもすっげえ綺麗な字で緻密にねもうアンケートはがきにいろんなこと書いてまあ何か最高とか書いてきてで目立つようにこのはがきの隅っこう蛍光ペンでこう色塗ったりとかこんな模様つけたりとかしてもうなんだこいつらってなってどんなやつだニューガルこいつ面白いからちょっと今度連れてこいよ編集部にって酒井君とか言っててで結果まあいろいろあってガルゾーになったという話なんですよねうまいこと潜り込んで来上がりましたあいつあいつねさてね人の懐にね入り込むのうまいから平成元年頃アニマルがまだね、全国各地で現役バリバリだった頃雑誌をにぎわしてた頃ね、まあ、怖くて打てませんでした勝っても負けても10万コースって言われてましたから多いそれとは打てない台でしただから本当たまに他の台で勝ち続けてちょっと懐と気持ちに余裕がある時だけ勝負っていう感じで挑んでましたねまあそのアニマルを打つきっかけですよねもう雑誌の上でもこの台はだけは打ったらあかん怖いから危ないから万が一出ちゃったらそこでハマってももうえらいことになるからって思って避けたんですねまあ最近で言うところのミリオンゴッドみたいな存在でした本当に打たずに済むんであればそれに越したことはないっていうねだったんですけどあれはねいつだったかな多分その年89年平成元年のちょうど今ぐらいの季節ちょっと肌寒くなってきた頃ね友達のライブを見に大阪の梅田阪急3番街カッパ横丁っていうね阪急電車梅田駅の高架下の商店街飲み屋とか古本屋とかが連なってるねもうおっさんホイホイ的なちょっと小道があってその中にパチンコ店があったんですねまあ打ち上げにまあ飲みに行くんですけどバンドの撤収の間時間があったんでちょっと一勝負しようってまあパチンコを打つだけですけどまあそういうロケーションにある店なんでお世辞にも釘はあんまりよろしくなくてパチンコデジパチのフィーバーレクサス7だったかな打ったんですけどもう全然回んなくて何これとか言ってどうしようかなと思ったらパチスロコーナー見たらこやつが並んでたわけですよいやちょっとこれは危ないないや打っちゃいかんだろうと思ってでもまあちょっと余裕があったから物は試しに打ってみようかな1000円打ったら当たったわけですよこれ後から考えたら多分ねそのお店ビッグ2回で交換なんですよねまあ大阪で多かったんですよビッグ2回で流さなきゃいけないで多分前のお客さんがすぐ辞めたんですよそれで結果ビッグ4連で化けがもう忘れたけど7、8年ぐらいしたのかなまあまあ勝てたんですねこれがアニマルすげえな、まあ、ゲーム数にしたら連チャンもう一桁とかそんなんでバンバン連チャンするからこれはすごいってなったんですねでまあその日、まあ、打ち上げ出て、まあ、次の日、まあ、家でゴロゴロしててバックナンバー見たらアニマルの、まあ、解析記事お乗ってるやんとか言って見たらさっきの3つの状態ぐるぐるして波を作ってるっていうの分かったからじゃあこれハマってる台とかボーナス直後即やめした台を狙えば美味しいんじゃないかいわゆるハイエナですねまあちょっと短絡的な考え方なんですけどだその日以来大阪市内当時あって定量制ビッグ2回で交換のお店とかそういうお店を中心に攻める日々が始まりましたまあでもね思ったようにいかないですさすがに日中とかパチンコ店にいる人って時間ある人じゃないですか基本的にこのゲーム性分かってる人はやめないんですよどういうお店が狙い目だったかしたら一元のね流れのお客さんがメインのお店ですね営業周りの片時で打ってみようかっていうお勤め人の方々が慌てて時計見ながら打ってるお店とかまあそういうお店待ってればね一日に何回かは即やみ世代こうタバコを置けたっていうことがありましたハマり台のハイエナはこれはもうダメですもう全然ダメでしたさっきも言った通りねもうどこにいるか分かんないんでハマり始めたらこれは危険でした正直ヒットすることはほとんどありませんでしたねだから結果あんまり勝てなかった
うん、アニマルの攻略法は朝一ちゃんとリセットかけてるお店に朝から行ってモーニングを取る以上です。それしかない。うん、本当に。いや本当よくできた台ですよ。うん、だからね、そういう脱法的なプログラムが問題にならなければ相当長きにわたってね稼働したんじゃないかと。レギュラーですね、はい、ストーンと落ちてきましたね今ね。あら違う、え、なんで、あかん、ちょっと早かった、入ってね、これたまに紛らわしい滑り起こすんだよな。これ来てるよね、あれ来てない、いかにもこれ引っ張ってきてるのね、止まり方するんだけどね。はい、いました。伝わるかな、すっごいリール近いでしょ、リールもうパネルにね、このパネルすっげえ柔らかいんですけど、実はねこれちょっと開けてみます、ピント合うかな、これみんなねびっくりするよほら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 、リールついてきてるでしょ、ほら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 、大丈夫かな、どうこれ、ありえないでしょ、ドアパネルにディールユニットがついてるんです、すごいでしょこれ、よくこんな、何を目指してこういう風にしたのかわかんないんだけど、メンテナンス製かな、面白いでしょ、ね、こういうところもちょっとアニマルって変な台なんですよね。でだからリールユニットがこう直付けしてるから、このリール止まるとき滑ったときの通常よりこうビタ止まりとかこう止まり方によってこのボタンのね指先に伝わる感触が違うんですよ。だから目つぶってても滑ったかどうかっていうのは熟練のアニマル打ちになってくると分かるんですよね。だからガルダ君とかよくあの天国中は逆をして7とバーなバーバーオレンジ7だ、どっちが逆だったかなを狙ってそれが激安とか言ってるんですけど、僕は逆押ししなかったです。マカリーのブルリっていうんですけど、すごい止まり方するの、ブルンとか言ってもうそれ狙いでしたね、うん、それが好きで、で後にヤマサのバウンドストップは実はそこから着想を得たんではないかと言われております。アニマルのこのねブルンっていう止まり方、いやでもフルーツも見せられたし、フルーツからのねこの連チャンも見せられたし、いやーやっぱこの音聞くとまあアニマルとのいろんな思い出が走馬灯のように蘇ってきますが、ぼちぼちその辺にしときましょうかというディレクターからの声が上がったんで、エンディングに入りたいと思います。はい、というわけで今回の街道ヒストリアは88年だな、昭和63年に今は亡きアークテクニコから発売されました伝説の爆裂連チャン機アニマル、私アニマル克実の名前の元となった、ね、伝説のマシンをお届けしました。もうこのマシンに関してはいろいろとね他にもエピソードあるんですけども、もう話し出したらもう尺が全く足りなくなるんで、また何かの機会ありましたらね、僕だけじゃなくてアニマルに造形の深い方々、まあガルゾー君とかも呼んでもいいんですけども、またこのいわくつきのマシンについていろいろね話できればと思っております。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。では次回の街道ヒストリアもお楽しみにお待ちください。さよなら。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。他の動画も見てくださいね。バイバイ。